まずおはようございます。はい、おはようございます。今日はですね、ぐるっと、まるっと等々力パークということでですね、この辺り一帯をずっといろいろ驚きしていこうかなという、そうだね、ロケでございます。今日は田中伸也ディレクターと待ち合わせをして、あ、そうですね、なんか、はい、美味しいものが食べられるという、ね、なんかあの前のね、前もロケを伺わせていただきましたけども、その時は食べられなかったような、ね、ご飯がいろいろあるみたいなんで、はい、しかし、はいはい、今日はフロンターレの試合があるわけじゃないけど元気だな、なんだ今日はですね、たまたまなんですけど、なんかあの川崎と玉川マラソンが開催されてるみたいでございまして、あ、確かに朝の6時半、この辺から玉川歩いたんだけども、散歩コースはい、あったよ、あと何キロだとか。今日は競技場ではなく我々は、はい、野球場の方に、はい、都道府球場の方にお伺いしたいと思いますけど、まずは今日は、なんか素敵なお眼鏡というかサングラスというか、かけられてらっしゃいますけど、なんか今日は、野球場で子供たちが試合やるみたいじゃない。あ、そうなんですか、あの、シニアリーグのですね、方々が試合をしてるみたいで、実はこれはサングラスじゃなくて、あ、そうなんですか、老眼鏡ですプレーが見れないからあ、よく見えるようにということですね。結構走り込んでる人だ。いやー、本当ですね、市民ランナーという方々がいっぱいいらっしゃいますよ、ね、ボランティアの人も、いやー、本当ですね。で、我々は、はい、球場の方に、はい、向かいたいと思います。血は強いが宇野は弱い、何が起こるかわからない、宇野とパンチの今日もどこかでダイナマイ、宇野とパンチと田中の今日は川崎等々力パークが運営する等々力緑地でダイナマイ。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。スーノー、いつも思うんだけど、はい、テニスをやってる方に質問なんだけど、はいはいはい、あの女子の学生の硬式テニスというのは、はい、あのスカートでやるんだけど、軟式テニスって短パンなのよね。あ、その違いがある。それなぜかって教えてほしいなと思うんだよね。あ、そうですね、でしかもその悪口じゃないんだけど、はい、硬式テニスの女子たちは、はい、足とかシュッとしてるんだけど、ほうほうほう、軟式テニスの女子はがっちりしてるのよでしかも、硬式テニスはパーンパーンってやるんだけど、軟式テニスの場合は、あの何、闘魂法政二項とかさあのなんかちょっとこれ、そういうなんか根性系なのよねそこの違いが何かっていうのを知りたいね。あ、確かに、だって公式の方が本格的でしょ。そうですよね、あのプロは多分そういう方だと思いますけど、軟式の時はもう垂れ幕ばっかりよ優勝目指せなんとかそうですか、己に勝つとかさ視聴者の方でそういう、その、ね、テニス関係の方がいらっしゃったら教えていただきたいですね、うわ、今日はすげえや、天気が、あ、本当だ、あの、あ、スケートもやられてる方もね、このスケボーもさ、はい、こう携帯でさ、動画撮りながらさ、練習してる人もいるよ。いらっしゃいますね。おお、なんかこう、おー、チーズケーキやホットドッグね、いいですね、出店もいっぱい出てらっしゃるし、うん、今日将来的にはなんか、はい、ね、そういうのをどんどん増やしたいって言ってたもんね。ああ、ね、そうですね、なんかぐるーっとね、なんかキッチンカーが並んでると か、 なんかそういうのもあったら面白いですよね。恋社長はね、あ、恋社長、はい、もう家族でもう手ぶらで来て、いやー、食べながらスポーツを見たい、スポーツを見たいな、こらーみたい、わー、すごい、もう川崎の北京って言われてこの自転車出ました。昔は無法地帯だったけど、ほら、ちゃんと聞いて、ほら、すごい、皆さん本当にしっかりとね、宇野君、ダブルロックしてねえぞ。そう、あ、ダブルロックダメですね、ダブルロックしないといけないですよ皆さん、ダブルロッ ク, ロックお願いしますよ、これ一個一個かけたいですね。さあ、トドロッキ球場に着きました。久々ですね、パンチさん ねえ、やっぱ今日はなんか大会をやってるということで、なんかちょっと、あ、この間の時は乱すね、あ、さすがだよ。
はい、いいですね。やっぱりさすがこのシールがあるのね、うん、今日はあのトドロキ球場のスタッフの皆さんにもね、うん、来ていただきました。今日なんか野球の試合をやってるってことなんで見学させてもらいます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。いつも心に立つ。あありがとうございます。ダイナマーすごいですね。33年前です。ストラップも熊谷組というありがとうございます、ね、素晴らしい心掛けですね。おはようございます。あ、ございます。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日よろしくお願いいたします。ニアディレクターです。田中シニアディレクターでございます。お久しぶりです。なんか野球の大会があり、はいはい、そして今もいい匂いしています。本当ですね。ちょっといい感じですね。波動ロケということで。そうですね、はい。あれ以来のロケでございますけど。ちょっと前の方ですみません。はい。中学生の公式。ああ。どういった大会なんでしょうか。川崎市長杯。はい。川崎中学公式野球玉川大会とか。あの、はいはい、中学校の公式のシニアとかボーイズとか、うん、まあ組織的にはいろいろ分かれてますけど。はい。それを川崎市は一緒にのこの大会で、うん、あの。一緒に座っていただこうという趣旨で、川崎公式野球協議会の皆さんが、うん、本当に13回目ですね、うんうん、本当にやられている素晴らしい大会なので、13回目トドロキ球場で も、うん、もうあの大切にしている大会の一つです。いや、あのね、野球野球を詳しくない人は、はい、ために言うと、うん、はい、なんていうの、同じ野球じゃない。まあまあ、いろんな、ええ、いろんなチームとやらせてあげたいのに、うん、協会がどうのこうのとかグループがどうだから、まあ、そことこっちの交流がないとか、ね、ダメだとか、うん、もっと分かりやすく言うと、ほら、うん、プロ野球選手が、はい、BC リーグとやらないとか、あ、なんかそういう、ね、変な、ね、うん、枠がある中、はい、川崎は、うん、それを取り外して、うん、13年やってるってことなんですね。うん、皆さんが実現させたと、うんうんうん、いや、野球日和ですね。そうですね、本当に野球にもそうですと、うん、今日やってる玉川マラソンももう絶好の天気になりました、うん、いや本当ですね、めちゃくちゃ最高。昨日は強風で結構きつかったんですけど、はい、本当ですね、ただね、外野手的にはね、はい、雲がないこの真っ青な空っていうのはね、ええ、打球の距離感が分からなくてね、北海道での試合を思い出すよ。北海道パーンって上がるとさ、ええ、うわーこれ落としたら2軍かななんていうね。それだけね、いい天気ですね。あちら、はい、あちら、今日めったに見えないぐらい綺麗に富士山が、うわー、本当だ、めちゃくちゃ綺麗じゃないですか。雪化粧もいい感じで。私こちら来て半年ですけど、こんな綺麗に見えたの今日初めてです。本当ですか。シニアディレクターも、いやー本当ですね。僕の年代がリトルリーグができた時だったんですよ。調布リトル、荒、はいはい、木大輔君、荒木大輔、あの時はもう小学校から公式なんか使うと肘を壊す、うん、中学校シニア生意気だ、うん、それが今も違うもんね。もうみんな強い選手はね、シニアに行きますからね。お客さんで、うん、プロに行くために、うん、あの社会人、うん、あの社会人に行くために、あの大学、うん、あの高校、うん、あのシニア、うん、あのリトルっていうね、うん、そうか、そういう目標になってるみたいなもんですね、もうね。確かにね、レベルが本当にもう、うん、中学生が高校生みたい、高校生が大学生みたい、大学生が社会人みたい、一つ上がってるもんね。やっぱりあれですよね、どこどこに入ったらどこどこ高校へのルートがあるとか、うん、そういうのがだいぶ親世代としては、来た、ハルバール、おおお、結構近場に来ましたよ、これ。すごい、お二人のお二人越しの球場めちゃくちゃ綺麗ですよ、うん、ここの特徴、都道府球場特徴としては外野の芝生席、うん、まあそこの通路あたりのフェンスの向こうから中が自由に見えるというところ、散歩してる人はもう見放題ですね。高校野球の強豪同士の対決の時は本当に人がバッと回って、うん、まあ、先週も、うん、あのソフトボールの大打撃戦だったんですけど、1000人レベルで外が見てますね。とにかく後ろからこういうことがあると、やっぱり高校や大学のスカウトとか、それこそプロのスカウトも見てるかもしれませんもんね、チャンス。昔はもう高校の準決決勝、それぐらいしかスカウト見てないけども、チャンスあるよな。
西中原中学校のグラウンドっていうのが川崎で一番広いあるグラウンドなのよ。それこそ3試合できるぐらい広いの。そんなに広いんですか。水はけがいいもんだから、はい、とにかくあの雨が止めば練習できたもんね。総合体育大会って言ってさ、はい、野球部が優勝したら何点、バスケが優勝したら何点、バレーボールが優勝したら何点、うん、あのハンドボールが優勝したら何点ってこう、うん、得点制でさ、うん、17連勝してんの西中原中学校。あ、そんなに強かったの。強かった、ね、あ、今ってことだ、うん、お足早いね。いいですね。田中慎也ディレクター、マネージャー、シリアマネージャー、田中シリアマネージャー、それで呼んでないんですけど、田中 CD 着も多分しないし、CM なんか例のうどん食いたくなりましたね。そうですね、ちょっと匂いも、うん、時間的にそうですね、はい、前回あのロケではちょっと食べれなかったんですけどね、諸事情でね、じゃあ行きますか。行きましょうちょっと行きましょうか。はい、よろしくお願いします。メニューも豊富だ、ほら、うわ、田中深夜マネージャーはどういうことですか。おすすめはもうやはり一番有名な肉うどんなんですよ。肉うどん、はい、私はいつもスペシャル言ってますけど、スペシャルと肉と卵とあと山菜ですか。いや、ブレるんで僕は肉うどん、はい、最初は絶対肉うどん、はい、肉で、なるほどなるほど。深夜マネージャーこれですか。あ、それいきます。うぬくんはこれだな。あ、私も肉で、はい、はい、いいですね、ありがとうございます。こんにちは。こんにちは。昔野球やってました、アンサトです。よろしくお願いします。噂を聞いてやってまいりました。ちょっと前回食べられなかったんですけどもね、今回ようやく食べれるということで、はい、ね、スペシャルをうどんできます。肉うどんをお願いします。はい、お願いします。楽しみですね。林商店、ちょっと照明撮ります。気分は現地まで飲みたいんです今日は。ドーン、大阪南で待ってます。タコマンで川崎あたりで出会った二人はいつも元気で走ってる、パワー全開で、今日もどこかでダイナマイ。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。スーノーダーナー、ダーナー。家族でもう手ぶらできて、いやー、食べながらスポーツを見たい、スポーツを見たいな、ほら、うん、見て、わーすごい、もう川崎の北京って言われて、もう川崎の北京って言われて、この自転車。我々の YouTube チャンネルをですね、あのご覧くださってる方もですね、結構増えてきたんですよ、はい、まだね、もしかしたらあのチャンネル登録ってどうやるのっていう方がね、多分ね、いらっしゃると思うんですよね。まだそんな人がいるの。教えてあげてよ。そうですよね、簡単なんだから。簡単でございます。あのですね、あのまだ登録されていない方はですね、うん、我々の動画を見てるときですね、チャンネル登録というボタンが出てくると思うんです、うんうん、でそこをピッと押していただきますと、うん、簡単にこれチャンネル登録終了でございます。わからないときはですね、うん、息子さんや娘さん、うん、また会社の後輩なんかに、うん、ちょっとチャンネル登録教えてくれよ、うん、これっすよ、ピッそうですのね、よろしくお願いします、簡単にできますので、はい、よろしくお願いいたします。